デメ裏に聞きたい。模型パドック YouTube チャンネルメンバーシップ開始しました。メンバーになるとオリジナルのバッジの表示や絵文字がコメントやチャットで使えるようになります。メンバーシップレベルは月額の異なる3種類をご用意。その他の特典も随時増やしていきたいと思っておりますので、応援のほどよろしくお願いします。デメ裏に聞きたいコーナーということで、今日もビシッバシッと熱く語っていきたいと思います。専門家のデメさん、よろしくお願いします。はい、頑張ります。いや頑張ります、ね、真っさらな気持ちで。真っさらですよ、今こう直面してどうしようかなっていうねまあね、いっぱいもう今ご質問、今まで答えて600話ぐらいですか、多分600超えてると思うんですよ。もう僕らも覚えてないこともたくさんあります。うん、でお客さんも、まあ、視聴者の皆さんもね、探して見れない。いやもう、うん、しょうがない。なんで、まあ、ある程度立て続けて同じような質問をねちょっと省きますけど、ね、基本的には答えておりますんで、そうですね、こういう質問もね、頑張って答えていきたいなと思っておりますけどね。はい、ということでこのコーナー、皆様からのお悩みご質問に答えるコーナーとなっております。今返答期間が1ヶ月から2ヶ月ぐらいでちょっと伸びておりますが、ぜひこの機会に皆様のお悩みご質問じゃんじゃんバリバリ大募集中でございます。投げかけていただけたらなと思います。さて今回は YouTube 動画安心して使えるリポバッテリーソップモードタイプ、デメ裏に聞きたいコーナーへのコメントでございます。 QW かりんとうさんからのコメントありがとうございます。エアガンが欲しいのですが、バッテリーをリポか二水にするかで選べる順が変わるので悩んでいます。今までたくさんの動画を見てきましたが、安全性を重視するなら結局どちらがいいのでしょうか。はい、簡潔にいきましょう。はい、経験上リポです今だったら。はい、以上。うん、これいろいろこねくり回すと分かんなくなると思うんですけども、動画いっぱい僕らもこれ質問を答えさせてもらったんですけども、ちゃんとした充電器で、ちゃんとしたお店で、ちゃんとした品質のあるリポバッテリーで安全ケースを入れて発火したケースっていうのはほぼほぼ、ゼロに等しいです。うちの店でそれでお客さんから燃えたっていう話を聞くのもほとんどっていうかほぼないです。うちで購入してうちの専用をこれ使ってください、このケース入れてください、この銃にこれ使ってくださいって言ったやつではほぼ100じゃないですけどほぼないです。 99% ぐらいないです。まあよく動画とかではね、火柱が上がりましたとか発火しましたみたいなのリポで出してますけど、あれはわざと、うん、わざとそういう状況を作り出してたりとか、自然発火するってまあまあその使い方が悪ければねもちろんなるのはそうなんですけど、まあ、別に熱水でも変わらずねショートしたらやっぱ危ないですし、断線しててそのまんまとか、うん、っていうのはね、使い方としてはリポも熱水もまあ使い方を間違えればどっちも危ないものなんで、ね、どっちが安全ですかって言われたら変わらないですね。変わらないです結局はね、ガスコンロ使うのと一緒です。ガスコンロで IH だろうが普通にガスだろうがどっちが安全ですかって言って、火が見えるガスの方が安全っていう人もいれば、いや IH の方が電気で、あったかくなるけどあそこだったら火は見えないからそんな加熱周りに移らないっていう人もいますけど、両方一緒じゃないですか、熱いもの熱に。でバッテリーに対してもすごく大事なところで、じゃあリポ安全ですって言ったのはなぜかというと、今だったらばお金をしっかり出してあげれば東京丸の安全機構のついた、カットしてくれるとかですねそういうのも出てます。で、丸井さんの純正のやつは高いんです。その代わり、発火耐火風の3倍ぐらいしますか。します、普通に IC が入ってリポよりね3倍ぐらいして、発火風の燃えない袋なんかも二重構造になってます。でそれぐらいやってくださればもう絶対にそっちの方が安心ですし、東京丸井という国内の、電動ガンの先駆けのメーカーさんが作ったものが一番安心ですから、これね動画でねまたピーって言われるかもしれないですけど、お金をかけたらその分安全っていうのは変えるようにしてくれてるんですよ、ちゃんと。ピーは入んないじゃん、普通のことですか。安くてわけわかんないバッテリー買ってピーそれで燃えるじゃねえかっていうのは
自分の責任になるんですよ。そうじゃなくて一流と言われてるブランドのもののバッテリーのもうずっと何十年もやってるところでラジコン業界もあるんですけど、その人たちが開発してて専用のそれ専用の充電器を使えばほとんどのテストケースで燃えないですよと、ほぼ燃えないですよって言ってるのをね、よくもわかんねえバッテリーのところ安かったから買った、よくわかんねえ充電器を使った、火が出た、当たり前でしょって私は思ってしまいますけどね、うん、安全対策をしてないから安いんですよとかって、だから本当に1万円するものと1000円のものだったらレベルが違って当然だと思っていただくのがユーザーさんの一番の理解だと思います。僕はだから、まあ、充電器なんかもねいろいろあると思うんですけど、日本国内で小売店が販売する場合は技適マークがついてないと、そうすごくうるさいんですよあれ。そのアマゾンとかだとね多分業者さんじゃなくてこう その時だけ出してるやつとかで多分海外仕様のものとかなんか異常に安くて高性能とか、うん、いっぱいいろんなものが出てると思うんですけど、いやそれが分かんねえよと、どれが有名なメーカーなのか分かんねえよまずという場合は、まあパドックで買っていただければ全部大丈夫ですから、その問屋さんから下ろしてきてテストを終えたものだったり、今だとバッテリーだと SFA さんのをやらせてもらったり、あのノイヤーだとかオプション1ナンバーワンなんですけど、もうキヨさんだったらすぐ連絡できっから、もう安心してください。SFA の場合はバッテリーを俺は責任を全部キヨさんに投げられると思ってるから、それぐらい信頼してもうなんかもう呼んだからね、今キヨさんを呼んでここで書き込みがあってもうちゃんと答えてくださいね。キヨさんはめちゃくちゃ説明してくれます。しっかり説明してくれますけど、半分ぐらい何言ってか分からないそれがキヨさん専門家ですからね、もう本当にバッテリープロなので、だから安全対策もいろいろなことも全部やってくれる人なので、そういう人との取引をやってるからそこで出してるものはうちらは信頼するよってやってます。あ、もちろんパドックで買っていただきたいですけど、まあ、専門店であれば基本的にはね問題ないと思いますけど、中にはむっちゃ安いバッテリーとかね、うん、ありますから、そういうのはちょっと多分いろいろ調べてね、もらえれば多分あこれはちょっと違うのかなっていうのが分かってくると思うんで、まあ、リポバッテリーで、全然大丈夫だと思いますし、今はもうほぼリポを使ってる人が8年前9年前だったら日水ですって言われたかもしれないけど、うん、今の需要だともう8割型リポの人が今から日水を進めますっていうのはまあないかな、うんうん、もうリポですよってまず言っちゃう。でも本当に10の選択肢が減っちゃうからね、嫌、うん、だとか、うん、もうまあいや日水がいいっていう人はまあありますけどねっていう感じになってますからね今はね、うん、昔電気自動車が出たとかねプリウスとか言った時にもやっぱり俺もいろんな人の意見聞いたけど爆弾抱えてるようなもんだよねなんて言ってた人が、今ではどこを見てもねプリウスの電池の性能の進化もあるんでしょうけど安全性もあってこんだけ走ってる。でもちろん技術っていうのは進化していくし研究を重ねていくと、あこれをやったら壊れちゃうっていうデータもいっぱい集めてきますし、電動側のリポもそうだと思います。これはダメだったねって車に放置してたってそれはあなたの使い方が悪いとかってなると思うんですけど、もう本当にそういうバッテリーの電気の怖さだったらエアコン機とかになっちゃうのかって、ガスも下手したら危ないのでエアコン機とかにしないと何かしらの時には危なくなっちゃいますから、そのリスクはゼロではないけどリポバッテリーが要因ではないかな本当に、うんうん、ということで参考にしていただければと思います。ありがとうございます。デメウラに聞きたいコーナートークテーマ募集中です。デメちゃん裏方さんに聞いてみたい話、語ってほしい話、エアガンサバゲーカスタム装備品その他の悩み尋問何でも OK、 デメウラが動画にてザックバランに答えます。投稿方法は YouTube コメント欄かホームからエントリー、皆様からのご投稿お待ちしております。